こんにちは、デリッシュキッチンです。豚ニラ混ぜ麺のご紹介です。ニラ1/2の1束を用意し、1センチ幅に切ります。ボウルに砂糖小さじ2、酢大さじ3、醤油大さじ3、ごま油大さじ2を加えて混ぜ合わせておきます。ここにニラを加え、さらに混ぜましょう。鍋に湯を沸かし、豚バラ 150g を1枚ずつ色が変わるまで茹でます。アクを取りましょう。中華麺2玉を入れ、袋の表記時間通りに茹でます。取り出して水気を切りましょう。すべての具材を合わせ、最後に白いりごま大さじ1を振りかけ、全体を混ぜ合わせます。器に盛って完成です。